遮光器土偶は宇宙人ではニャンニャンニャかった。縄文中期頃の遺跡から一辺が5センチほどの三角形の土製品が盛んに出土しています。学者の中にはこの土製品を女性器を表すものと考えている人も多いようですね。女性器のこと古代人はホトと言ったが、ホトホト情けない学者先生たちであるな。人類最古の幾何学文様は三角形の連続文様で、トーテム神である蛇を象徴するものであったよ。人類が数十万年間変わることなく蛇を三角形で表してきたというのに、ホトにされてしまうとは、先祖は草葉の陰で泣いていることだろうな。ホトホトとな。変なダジャレは若い人には嫌われますよ。そんなことよりも、今から3000年前に起こった亀ヶ岡式土器文化では、三角形の3つの角に丸い玉のつけられた土製品が流行したのを知っておるかな。しかもその三角形は内側へカーブする三叉の形なのじゃよ。学者先生風に名前をつけるとするならば、御玉付き三叉土製品ってなあたりになるじゃろうがな。それはちょっと硬すぎますよ。私ならもっと簡単な名前をつけます。亀ヶ岡土器文化で発達した三角形の土製品ですから、亀さん土製品です。いかがですか。鶴は千年、亀は万年、めでたい良い名前だよ。それでじゃ、玉の言う亀さん土製品で注目すべき点は、三角形あるいは三叉形には御霊の思想が明確にされていることなのだな。それと函館近郊には亀ヶ岡文化の遺跡がいくつかあって、必ず亀さん土製品が発見されているのじゃが、どれも壊されていて完全なものはないのじゃよ。へえ、そうなのですか。なぜでしょうかね。そういう亀ヶ岡文化期の遺跡からは、亀さん土製品ともう一つ石灯が必ず一緒に発掘されているのじゃな。前にも言った陰の東図をコピーしたような魔性石器だ。亀さん土製品はこの石灯で壊されたと思われるのじゃよ。博士は講談師ですか。まるで見てきたような話をしますね。さすがのわしも見てきてはおらぬが、決して嘘は言わんぞよ。この亀さん土製品には縄と同じ意味があるのじゃ。縄は絡み合う2匹の蛇、つまりそれを表したものだ。はいはい博士、その先はいつものありがたいご説ですね。もう聞かなくてもわかります。2匹の蛇はあの世では絡み合い、再生に際し絡みが解かれると。いやいや、まだその先がある。これはたまにも初めて言うすごい話じゃ。なんとこの亀さん土製品というものは、片面はメスヘビ、もう片面はオスヘビを表している。そして表裏一体で絡み合う、それの意味になるのじゃよ。当然ながらそのそれが新生児の身体に入り、再生する際絡みが解かれなければならないが、当時の解任を願う儀式では、神蛇の象徴である石塔によってこの亀さん土製品を打ち壊し、絡みを解いた。
としたのじゃよ。だから亀さんと製品はどれも壊れて出てくるのですね。ほとほと感心するご説です。学者先生にほとと間違われたご先祖様もこれで一安心ですね。では川柳の一つでも読んでみるかな。ほとほとと泣いて喜ぶ先祖かな。